はいどうも皆さんこんにちは。スターディの河野玄斗です。今回なんですけど、僕が高校2年生の時に作ったこの問題を文系の範囲でもわかる2通りの方法で解説していこうと思います。しかもね、この2通りの方法、とんでもないね、発想なんですよ。自分でね、言うのもあれなんですけど、めちゃくちゃね、どっから出てきたのみたいな、超やばい問題なんですね。ぜひこの問題を通して数学の面白さを感じ取ってもらえたらいいなと思います。それでは問題。これを n の式で表せと。これね、すごい仰々しい式なんで、一旦シグマを書き下してみましょう。そしたら k が0の時は n の0乗 nc0。k が1の時は n の1乗 n-1c1。足す点点点で、どこまでいくかというと、n の2分の n のガウス乗。n-2 分の n のガウス。c2 分の n のガウスと。こういうふうに表すことができる。このね、ガウス記号がなんだっていう方はね、このガウス x っていうものは、x を超えない最大の整数を表すね。だから例えば、ガウスの4は、4を超えない最大の整数だから4。ガウスの 3.6 とかは、これを超えない最大の整数だから3。今回はね、整数部分というふうに考えてもらえばいいかなと思います。x にね、マイナスが入ってたらちょっと話は変わってくるんですけど、とりあえず整数部分だと。で、まず、コンビネーションね、含むシグマって言ったら、真っ先に思ってほしいのが二項定理。x プラス y の n 乗。こいつは二項定理を使って分解できて、こんな感じで点々点と。この x と y にいろんな数を入れることによっていろんな式を出すことができるのね。例えば、有名なので言うと x イコール y イコール1。これを入れると、右辺の方は nc0 プラス nc1 プラス点々点。で、ncn。こいつが1たす1の n 乗だから2の n 乗と。こういう式が成り立ちますよと。こういうね、有名な話があるんだけど、今回の場合ね、これ使えないよね。なぜかっていうと、これが使える場合っていうのは、このコンビネーションの左側が全部共通しなきゃいけないの。今回の問題で言うと n-1 でどんどんね、小さくなってて、この二項定理使えないのね。ということで、ここからね、突拍子もない話が出てくるわけ。まず一つ目。何の話が始まるんだって思うと思うんですけど、n 個のマスを考えてください。このマスを今ね、白と黒、この2色で塗り分けることを考えていきます。で、ただしね、条件があるね。白は連続しない。あともう一つが、右端は白じゃないと。この条件を満たしながら、n 個のマスを白と黒で塗り分けていく。そういった場合の数を an 通りというふうに置いてあげましょう。これをね、求めるにあたってすごく重要な考え方があって、それが先頭によって場合分けしてあげる。先頭っていうのは、当然白か黒かの2パターンありますよね。じゃあまず白で塗る場合、これって白は連続しないわけだから、この次って絶対ね、黒が来なきゃいけないでしょ。じゃあ残りね、n-2 マス、n-2 個の、マスを塗っていかなきゃいけないわけだけど、ここに黒が来てるってことは、その次っていうのは何でもいいわけでしょ。白でも黒でも何でも OK。ということは、この n-2 個を白は連続しない、かつ右端は白でないっていう条件を満たしながら塗ってあげればいいので、an-2 通りと。こういうふうになるよね。じゃあ同じように、ここにね、黒を塗ってあげる場合を考えてあげると、残り n-1 マス。こいつをこの条件を満たしてあげながら、満たしながら塗ってあげればいいので、n-1 通りと。こういうふうになる。よって、ここね、足してあげて、これになる。an イコール an-1 プラス an-2 と、こういう三項完全化式が成り立つということがわかるよね。これはね、当然 n が2以上の時なんですけど、a0 イコール1、で a1 も1っていう条件を使って a のを出していくね。この全化式を解くことによって a のを出していくことができるんだけど、これ実はね、別の見方をすることによって a の別の形で表現することができるね。それが白を何個使うかっていう発想。すなわち、白ね、0個使う場合は黒を n 個使うでしょ。白1個の場合は黒 n-1 個使うでしょ。白2個の場合は黒 n-2 個使うでしょ。点々点と。じゃあ白 k 個使う場合は黒 n-k 個使うよね。
この場合の数っていうものを全部足していこうと。ね、点々点。こういうふうに考えた場合、一旦白 K 個、黒 N-K 個。こいつをね、使って、この条件を満たしながら塗っていく場合の数を求めていきましょう。そうするとね、ポイントは白が連続しないことでしょ。連続しない。ということで、一旦黒を並べてあげるわけ。黒をこういうふうに並べてあげる。そうすると、N-K 個、黒あるわけでしょ。で、この間に白を入れてあげてくださいねと。こういう話ができるよね。白をここの間に入れていけば絶対連続しないと。で、注意しなきゃいけないのは、ここのね、右端は絶対入れちゃうね。白は。白は右端は白でないと。よって、右端除いたら、この隙間っていうところも N-K 個になるわけだけど、N-K 個の中から白が入る K 箇所を選べばいいわけだから、場合の数は N-KCK というふうになるね。すなわち、ここもね、NC0、N-1C1、N-2C2 と、点々点っていうふうにいくわけ。じゃあ、どこまで行きますかっていう話なんだけど、これはね、2分の N のガウスでしょ。こういうふうに、ここまで行くことができるわけだから、N-2 分の N のガウス、C、2分のガウス。こういうふうに表すことができて、じゃあ NC0 からここまで足してあげると AN になるよってことが言えるわけ。ということで、こいつを求めるにあたって、ね、この式を求めるにあたって、一旦この問題を経由することによって、この前科式を立てることができると。こういう話がね、できるのね。そうするとね、この結果っていうのを見てほしいんだけど、この問題とね、かなり似てるよね。ということで、ちょっとうまくやってあげてほしいんだけど、これ黒じゃなくて、白に加えて M 色。ね。例えば3色だとしたら赤、青、黄色っていうものを使ってあげる。M 色。白と M 色でこの N 個のマスを塗ってあげることを考えてあげる。このね、条件も当然加えてあげると、そうしたらね、まず出てくる発想としては、ここ白。最初は白か M 色のどっちかなんでしょ。M 色。赤、青、黄色。みたいな感じ。じゃあ最初白塗った場合どうなるかというと、次は黒じゃなくて M 色考えられるんだよね。M 色考えることができる。そうすると、これ、残りの N-2 個については、M 色ね、白以外の色については、その次は何でもいいわけだから、N-2 通りあると。じゃあ、ここね、M 色考えられるわけだから、結局、最初が白の場合っていうのは、M、N-2 通り出てくるわけ。じゃあ、最初 M 色の場合っていうのは、その次何でもいいわけだから、結局、ね、それぞれの色について N-1 通り出てくるわけだから、結局、その M 倍で、ね、最初の色が赤色、青色、黄色、それぞれの場合について AN-1 通りあるわけだから、その M 倍と。よって、AN っていうものは、M の AN-1 プラス MAN-2 と、こういうふうに表すことができるわけ。よろしいかな。これも結局3交換全化式なんだから、この AN を出すことができる。じゃあ同じように、これも別の方法で考えていきましょう。白0、黒 N じゃなくて、白以外の M 色が N 個、N-1 個、N-2 個、点々点っていうふうに考えてあげると、ね。じゃあ白 K 個、白以外 N-K 個っていうものの並べ方ってどうなるかというとね、ここまず、白以外のこいつらを並べてあげるわけね。その並べ方が何通りあるかというと、これ N-K 個並べてあげるわけだから、M の N-K 乗通りあるよね。とすると、M の N-K 乗通り、それぞれについて、間にね、N-K 個の間に K 個の白を入れてあげればいいわけだから、N-KCK あると。よって、かける M の N-K 乗通りあるということが言えるわけ。すなわち、ここは M の N 乗、ここは M の N-1 乗、M の N-2 乗と、こういうふうにかけられるわけね。そうすると、AN はね、また別の形で表して、ここ、N-1 だったね。N-1。別の形で表すと、
この間に m の n 乗が入る。ここに m の n-1 乗が入る。点々点で、ここに m の n-2 分の n のガウス乗。これが入ると。これを m の n 乗でくくってあげると、m の0乗分の nc0 プラス m の1乗分の n-1c1 プラス点々点プラス m の2分の n のガウス乗分の n-2 分の n ガウス c2 分の n と。こういうふうに表すことができるね。これって、ほぼこの形でしょ。よろしいかな。よって、さっきのね、an イコール、こいつのね、全化式を解いてあげて an を出すと。で、その後に、その an っていうのは m の n 乗で割ってあげることによって、この形が出る。で、最終的に求めたいのはね、この m を n にしたやつでしょ。なわけだから、m イコール n を代入すると。m に n を代入。こういうふうに答えを出すことができるのね。この問題ね、一つ目のね、突拍子もない考え方。二つ目の方が実は楽なんですけど、一つ目の突拍子もない考え方っていうのが、この場合の数の問題を引っ張り出してあげると、そうすると全化式の解き方と、ね、シグマで表さなきゃいけない方法。で、シグマの方は無理だよね。だから普通は全化式で解くよね。でも裏を返せば、シグマの問題、ね、シグマの解き方っていうものを、場合の数の問題をね、一回経由することによって、全化式の問題に落とし込んで答えを出すことができるよねと。そういった話だね。はい。これはね、普通思いつかないです。じゃあ二つ目の方法。これもね、面白いんですけど、皆さんね、これ知ってますか？これパスカルの三角形って呼ばれるものなんですけど、これってね、簡単に説明すると、最初ね、1から出発して、左下と右下にどんどん足していくと。ね、これは11になるわけなんだけど、これを右下、左下、足したものがここに来てて、これはそのまま。で、これはこういうふうに足していく。足したものがここに来て、っていうものがどんどん繰り返されていく。ね。ここは3足す3で6。1足す3で4。みたいな感じ。こういったものがパスカルの三角形。で、このね、パスカルの三角形、実はね、面白くて、実はね、コンビネーションを使って置き換えることができるのね。これは1、1、1、1、2、1、1、3、3、1と、確かに同じ形になってるね。これ1、4、6、4、1っていうふうに計算できる。これを使ってあげることによって、これがね、すごく面白く答えることができるね。今、こいつをね、この n の部分を m に一旦置き換えてあげましょう。置き換えてあげた上で書き下すと、こういう形になるわけでしょ。じゃあ、ね、こういったものを作ってあげるために、一旦ね、この NC0 の右側に着目してあげて、この右側の M のその右側乗っていうもので全て割ってあげましょう。そしたら 0C0 っていうのは M の0乗で割られる。これも M の0乗。こっちは右が M の1乗ね。1乗。これ M の0乗で割ってあげる。これ M の1乗、M の2乗と、こういうふうに考えてみる。ね、こういったものを考えてあげると、ね、このパスカルの三角形のどんどん足されていくよってものはどう変わるのか。これね、左下に行く場合っていうのは、M の0乗がそのまま M の0乗になるわけだから、かける1倍したものを足すわけね。で、M の2乗と M の2乗。これ左下行く場合はそのまま足す。でも、これ右下に行く場合どうなるかって言ったら、M の0乗が M の1乗になるわけだから、M 分の1倍して足さなきゃいけないわけ。要はこいつっていうのは、この左側の左上の M 分の1倍されたものと、右上の1倍ね、を足してあげますよっていう話があるよね。M 分の1倍のものと、右上のものはそのまま足すと。そういう風に計算することができるよね。で、ここからがね、ミソなんだけど、この和を AN とすると、A0 がどこに来るか。A0 っていうのは M の0乗分の 0C0 だけなのね。じゃあ次、A1 はどこかって言ったら、これは M の0乗分の 1C0 だけなのね。じゃあ次、A2 がどこなのかって言ったら、これは M の0乗分の 2C0 足す M の1乗分の 1C1。こういう風になってる。じゃあ次、A3 は何なのかって言ったら、ここ足す、ここね。じゃあ A4 はって言ったら、ここになって、A5 はって言ったら、これの繰り返し。で、ここでね、
すごく面白いことがあるんだけど、今、左下行ったら1倍、右下行ったら m 分の1倍っていう話だと思います。じゃあこの数ね、A1 に入ってるわけなんだけど、左下に行ったら、どこのね、中に入ってるかって言ったら A2 なわけ。右下行ったら A3 にあるよね。これ一般に AN に属するものの、さらに、左下行った場合っていうのは AN プラス1の中。右下行った場合っていうのは AN プラス2の中にあるということがわかるね。左下行くと1個進んで、右下行くと2個分進むの。とすると、AN っていうものがどういうもので構成されてるかというと、ね、今度 AN に着目するよ。AN に着目すると、この左上と右上から来るわけなんだけど、左上から来たものっていうのは2個前から来てるんだよね。2個前から来てる。しかもそれが m 分の1倍されて2個前から来てる。m 分の1倍されて2個前から来てる。右上から来るものはかける1倍されて1個前から来てるね。こういう全化式が成り立ってるよってことがわかる。よろしいかな。ね、このパスカルの三角形っていうことを考えることによって A0 がどこ A1 がどこっていうふうに考えていきながら左下右下に下る場合のこの倍率っていうものを考えつつ、左下に下ったら1個進む、右下に下ったら A1 が A3 に入ると2個進むよっていうことから全化式を立てていく。で、A0 はね1で A1 も1なわけだから、この全化式を解いてあげることによって AN が出てくる。最終的にはね、M を N に置き換えてあげることによって答えが出てくると。じゃあね、せっかくなので答えを出していきましょう。AN-1-M 分の 1AN-2 イコール0。で、A0 と A1 が1ね。3交換全化式なので、この特性方程式を解く。これはパターンでね。x イコール2分の1プラスマイナスルート1プラス m 分の4と。それをイコールアルファ、ベータというふうに置いてあげる。アルファの方はプラス、ベータの方はマイナスというふうにした場合、これ2つのね、式が立てられるんだよね。こういう式が立てられて、これね、繰り返していくことによって、ベータの n-1 乗、括弧 a1-α、a0 と。これは 1-α ね。で、イコールこっちも、アルファ n-1 乗の a1-β a0。だから、1-β というふうになる。で、これね、1-α っていうものを実際に計算してほしいんですけど、1-α っていうものは、2分の1マイナスルート1プラス4分の m で、結局ベータになるわけ。これはベータ。で、同じようにこっちはアルファになると。よってベータの n 乗、こっちはアルファの n 乗っていうふうになる。そうすると、このね、an と an-1 についての連立方程式として見てあげることによって、上の式をベータ倍、下の式をアルファ倍して an-1 の係数を揃える。で、差を取ることによって an だけの式にできるでしょ。an の係数はベータ引くアルファ。これね、マイナス1倍してひっくり返す方か。イコール、ベータの n プラス1乗とアルファの n プラス1乗。だから、こういうふうになる。よって an イコール、アルファマイナスベータ分のアルファ n プラス1乗、マイナスベータ n プラス1乗と、アルファ引くベータね。これ計算すると、ルート1プラス m 分の4。これ分数ね、分母にあるわけだから、ルート1プラス m 分の4。かっこ、この n プラス1乗。引く2分の1マイナスルート m 分の4の n プラス1乗と。こういうふうに求めることができるわけです。今ね、この an って何だったかというと、もともとこの n を m に置き換えたわけでしょ。じゃあこの式は、この m に n を代入したものなわけだから、結局答え。こういうふうに表すことができるわけです。答えね、めちゃくちゃ汚いんだけど、もうこのね、問題、もう突拍子もない2つの方法で解説してきました。1つ目がね、場合の数の問題を勝手に引っ張り出してきて、そこを一旦経由して全化式の問題に帰着させる。で、2つ目の方法が、パスカルの三角形ね。パスカルの三角形をちょっと変形してあげて、ここの部分だなって考えながら全化式を立てていく。どっちもね、かなり難しいんですけど、こんな方法でこの問題解けるんだっていうね、すごく数学のね、面白さっていうものを感じてもらえたんじゃないかなと思います。この問題解けたよって方はぜひコメント欄で教えてもらえると嬉しいです。
ということでまた次回の動画でお会いしましょう。